お客様にお願いいたします。飲み終わりました新鮮なし、飲み終わりましたテイスの大きなペットボトルなどは、車内にはおかけでお持ち帰りいただきますよう、内部にご協力をお願いいたします。また、ただいま西武鉄道では、各鉄道事業者、電気通信事業所等と連携して、画面の章歩きスマホキャンペーンを実施しております。歩きスマホは周囲のお客様との接触や、ホーム時代の転落など大きな事故の原因となりますので、おやめください。次は玉川上水、玉川上水です。出口は右側です。玉川ホテルは右側です。玉川上水、新宿、横浜道の停車駅です。
次は武蔵野川です。出口は左側です。出口は右側です。
現在線はお乗り換えです。The next station is Haifa. This is the last stop of the train. Passengers changing to the Gator Line, please transfer at this station. Thank you for using the Gator Line. お忘れ物、おろし物などありませんようご注意ください。本日も西武線をご利用くださいましてありがとうございました。はい、しましてです。